皆さんこんにちは、ななきです。今回も毎日図の方をやっていきたいと思います。はい、D4、ナイト C6、ナイト F3、F6、ビショップ F4、B6、ナイト BD2、ビショップ B7、E4、この E4 は当たってたのかな。なるほど。G5 の方が良かったけど、E4 も、そこそこと良かったですね。はい。ビショップ D3、ビショップ B4、キャッスル、ビショップ D2、クイーン D2、クイーン E7、C3、E5、ビショップ G3 で ED4、CD4、ナイト B4、ここは取りに行くべきでしたね。取りに行くべき、ビショップ B5、ビショップ C4、ビショップ C4 はここだが、これが正解なのか。なんでこれが正解なの？考えてみよう。普通にやってたら、ここが、けど、じゃあ取ります。そしたら G5、G5 でそしたら逃げたらやば、激ヤバじゃん。ここを取ると、でここ行きます。でこれずらしたらもう終わりなんですよ。ここでルーク来て、もうクイーンが死んじゃうという。やば、クイーン死んじゃうし、やばすぎだろ。マジでこれすごくない？しかもここ取ったらもうこのちょっと、やばかったマジで。戻ってみよう。ここかな。でここでこうする。こうじゃないわ。これをするのではなく、ビショップを動かすと。で相手がもしもここ取ってきても、もうクイーンを取れると。なのでこれは絶対に取っちゃいけないポーなんですよね。すごいですね。しかもこのビショップを置くことによって相手はキャッスルができなくするという、小さい方のリトルキャッスルを防ぐっていうね。すごいですね。激ヤバです。はい、ありがとうございました。